皆さんこんにちは。キャンジョのカッキーとカレンです。よろしくお願いします。加摩市にある3Pカフェニコというキャンプ場に向かっております。ガッキーが運転しているこの車は豪華トヨペットさんのカローラクロスです。お、お、取れた？すんなり取れた。こんにちは。失礼します。わあ、すごいよ。めちゃくちゃ水透明だし、テントの中に、もう一つ実は部屋を作っていきます。皆さんこんにちは。キャンジョのガッキーとカレンです。テントは無事に、ね、設営が終わって、そして、テーブル椅子いろいろ、ね、出したんですけど、ちょっとねこれからは秋冬キャンプにおすすめのアイテム、そしてなんと日常使いもできるような防災につながるお話までね、ちょっと簡単に触れれたらいいなと思ってます。ガッキーの目の前にあるこれはみんな多分ねびっくりすると思うんですけど、ストーブなんですよ、はい、灯油のストーブですね。そう、灯油のストーブで、うん、これ実はこう暖かくする暖を取るだけじゃなくて料理もできるんですよ。これからねもうちょっと暗くなってきます、うん、ランタンってやっぱ数いるよね。そうね、見てくださいこんな薄いちっちゃいのに。そうで、これもねこんなにコンパクトな LED ランタンですがかなり明るいです。でこれ系これガッキーがもう集めるの好きだよね。はい、これがオイルランタンですね、うん、オイル、うん、優しい光がね灯ります。あとね、まあ、やっぱりその電気の力も必要な時はあります、まあ、そういう時におすすめなのがこういったあのポータブル電源をね持っておくと非常に便利です。あのカローラクラス実はあの給電の、あのシステムもありますので、本当にこんなキャンプでもアウトドアもでもそしてあの災害時でもね使えるというとても魅力的な車だと思います。実はねもう一個じゃじゃん、お缶詰、これもキャンプでね、そう、うん、缶詰ってあの賞味期限が、まあ、無限じゃないけど基本保存食ですよね。そうそう、うん、で今日はその意味も込めて実はこのいつもストックしているサバ缶を使ってキャンプ飯を作っていこうと思います。キャンプ飯の一品目を早速作っていこうと思います。こちらサバ缶を使った炊き込みご飯でございます。おー、これ実はご飯を水に浸しております。芯が残っちゃうんだよね、浸水しとかないとね。そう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 、30分以上ね。え、味付けそれだけ？そうなんです、いいね、そう簡単、うん、だから本当にあの防災の時とかね、うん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 、いいかなと思います、うん、はい、はい、あの火に入れたら勝手にですねこう、あ、そうなの？混ざってくれるんですよ。へー、なのでこのまま、はい、はい、蓋をしておきます。どーん、それではマッチで着火します。炊き込みご飯が炊けてる間に2品目を作っていきたいと思います。はい、2品目はもつ鍋です。つけさんの販売されてるうどんだしと、うん、そして味付けのホルモン、おー、美味しそう。これを使って今日はもつ鍋を作っていきたいと思います。まずはうどんつゆを鍋に入れていきます。うどんつゆを入れた後はもつを入れていきます。火の通りにくい具材から順番に入れていきます。じゃあまずはキャベツ、ごぼうと厚揚げ、最後にニラを入れます。はい、あとは温めていきます。今からね、15分ぐらいこう蒸らしと言われる、ね、時間に移ろうかなと思います。こんな感じで巻いて保温してあげることによって蒸らしが始まります。開けていこうと思います。はい、うわーすごいめちゃくちゃ美味しそうね。すごいね、
わ、なんかサバをいい感じにやってるわこの人。はい、じゃあサバ缶炊き込みご飯が完成しました。そしてね、こっちのもつ鍋ももうね、あの蓋がね浮いてきてる。せーの、もつ鍋オープン。ニンニク、唐辛子です。最後に香りが立つごまを入れていきます。はい、はい、完成。せーの、いただきます。じゃあ私からいただきますね。はい、早速生姜も一緒に合わせていただきたいと思います。うん、すごい、あのね、ご飯の一粒一粒まで味噌がしっかり染み込んでて、生姜がいいアクセントで本当に美味しいです。ではいただきます。うん、うまい。もうね染み込んでる。いただきます。おいしい。自分で作ったとは思えない。だよね、うん、お店の味じゃん。本当に美味しい、うん、もうすっかりあたりは真っ暗になりました。今日はいろんなライトをね、 LED ランタンから、オイルランタン、ガスランタン、もう様々な明かりを持ってきました。後ろもね、こんな風にあのテントも綺麗にライティングしてみたので、まあ、写真を撮ったりね、雰囲気の楽しむためにもあのキャンプマンネリしてきたらちょっとやってみてもいいかもしれないですね。綺麗だよね、うん、最後はデザートです。おー、いいね。しかも今日のお昼に撮ったこのリンゴを使ってアップルパイ風トーストを作ります。おお。リンゴを皮ごと切っていきます。スキレットに火をつけます。じゃあ入れます。はい、はい、バターを入れます。じゃあリンゴを入れていきます。パン焼き器、まあ、ロースターっていうのかな、はい、ここに乗せるだけなんですね。おお、本当にトーストしたみたいになってるね。パンが焼けましたので、クリームチーズを下地として塗ります。ではリンゴを並べていきます。私は、サワークリームを乗せて、そして最後大好きなシナモンシュガーをたっぷり振りかけて完成いたしました。僕はくるみとメープルシロップで仕上げていこうと思います。お、僕ね、甘党なんでね、はあ、もうこういうシロップとか大好きなんですよ。いただきまーす。おいしい。くるみの食感もバランスも最高です。バターの甘みがあって、ね、シナモンでちょっと大人っぽいね、スパイシー感とサワークリームの爽やかさが本当にマッチしておいしいです。いや、今日もね、楽しかったね。本当、丸一日満喫できた。福岡トイペットさんのカローラクロスに乗ってね、キャンプ道具が綺麗に乗りました。乗りましたね。人数が多くてもきっとたくさんの荷物積んでキャンプ楽しめると思うので、なんかキャンプに本当に相性のいい車だなって思いました。今日はね、あのいつものキャンプに加えてLED ランタンとか、あとあの食事も保存食にも使える缶詰なんかも使って、なんだろう、みんなのこうライフスタイル、こう日常とキャンプと、あと災害時なんかも、そういろんなことが想定できるようなキャンプグッズを使って、皆さんがこれから秋冬キャンプを楽しんでいく参考になれば嬉しいです。それでは皆さん、またお会いしましょう。ありがとうございました。